沢唐辛子は、沢唐辛子族に属する一年草。湿地性の小柄な草で、水田雑草としても出現するが、現在では見ることは少ない。ごく小型ながら、紫の花がよく目立つ。根は貧弱。茎は根元で分子して、やや灰、先端は立ち上がって高さは5から20センチメートル。全株木緑色で、艶があってみずみずしい。茎の断面は四角で、 まばらに節があり、それぞれに葉を耐性する。葉は、柄がなく、線形で先が尖る。茎の先端近くの溶液からは普通の花をつける。この花は細い柄を持って立ち上がり、その先端に一つだけついて、横を向いて開く。花は、長さ5から6ミリメートルと小さいながら、美しい紫の唇花である。また、茎の下部の溶液には閉鎖毛をつける。 閉鎖毛は柄がなく細長い額に覆われ長さ3ミリメートルほど。閉鎖毛は根元の方に一面につくこともあり特に不栄養な条件では数が多いという。花の拡大閉鎖毛をつけた部分湿地に生える。水田に出現することもあり稲刈り後によく反茂する。ただし現在ではかなり田舎の山間部でなければ見るのは難しいかもしれない。本州 四国、九州に分布し、国外では、朝鮮と中国東北部から知られる。沢唐辛子族は、小型の草で葉を耐性すること、唇花を溶液に断生することなどで、アブノメ族に似るが、花糸が大きく曲がって一回りすること、薬の二室が接着することなどで区別される。この族には、東アジアに二種が知られ、どちらも国内に産する。もう一種は、 以下の種である、ありがとうございます。